はい、どうもこんにちは、クレイです。よろしくお願いします。さあ、ということで今回は OB 第2弾登場ということで動画の方撮っていきたいと思います。はい、ということで、まあ、本日ですね、メンテナンスもありまして、まあ、その後15時に何の更新が来るかというところだったんですが、まあ、まずそのメンテナンスでですね、完全移行が行われましたので、ガチャ契約書ミキサーからですね、シリーズ2の選手のみが、出るようなアップデートが入っております。まあ、選択契約書だけね、ちょっと例外という感じにはなりますが、まあ、基本的にはもうシリーズ2しか取れないよという形になっています。で、まあ、OB 第2弾が来たわけなんですが、イベントはですね、プロスピヒーローズが登場となりました。これ結構ついこの間来たばっかな気がするんですけどね。まあただ経験値 1.8 倍期間にヒーローズはめちゃくちゃ神イベですね。あったかい。ってことで、もう早速ね、ちょっと今回は OB 第2弾めちゃくちゃ熱いラインナップ来てるんで、早速ね、見ていきたいと思います。じゃあ本編いきましょう。どうぞ。さあ、ということで、まずオリックス赤堀さんですね。まあ、近鉄赤堀さんですね。はい、こちら2年ぶりの登場ということで、まあ、前回出た時はダルセレでしたね。で、まあ、能力的にはその時の能力とね、同じ感じになってるんですけど、まあ、2年前出た時はね、このムービングファストの回転が、今とはちょっと違くて、同じ回転のままランダムに3方向に曲がるっていう、まあ、今で言うところの藤井選手ぐらいの頻度で、タンク戦であったり、あとはもうスピーチャンとかの舞台でもね、この赤堀選手使う人はめちゃくちゃいました。まあ、そういった背景もあって、まあ、その後ね、ちょっと球種の回転変更というところが入ったんで、まあ、今のムービングのね、回転に落ち着いてるわけなんですが、まあでもどうなんだろう、意外と逆にこれ、最近当たらなくなったっていうところで、しばらくはね、この赤堀選手、まあ、そこそこ抑えられるんじゃないかな。当時ほどの強さはないと思うんですけど、まあ、超タイピンもね、相変わらず持ってるんで。まあまあ面白いんじゃないかなと思います。続いてホークス、イデホ選手です。こちら3年ぶりのね、登場となりました。以前出た時は外国人 OB だったかなと思うんですが、今回通常の OB で初登場となりました。で、まあ能力的には変更はなかったですね。パワー比の、超広角で、まあちょっと第2と第3のね、特能が残念な感じであるんですけど、こういうフォームがしっかりあります。このバットをね、こう背中にくっつけるぐらいの感じのフォームが非常に懐かしいですね。確かこれ打席の中で見るとめちゃくちゃごつかったはず。続いて西武、ホアシさんです。はい、こちらは待望のプロスペース初登場になりました。まあこのホアシさんはね、僕多分3年ぐらいずっと OB の新規で予想し続けてて、というのも過去にプロスピの据え置きで出てた時にめちゃくちゃ強かったイメージがあるんですよね。で、まあ今回球種的にもスライドパームを持って出てきてるんですけど、多分このスライドパームはベイスターズの加藤選手に次いで2人目かな。他に持ってる選手いたかちょっと忘れちゃったんですけど、まあめちゃくちゃ珍しい球種になってますよと。で、多分左で持ってるピッチャーも唯一なんで、で、まあステータスも非常に高いですしね。まあリーグ的にも、使い勝手は、まあ昇降まで決めるって結構難易度高いけど、まあ決められると中継ぎにも置けるし、意外と必須級ピースに人によってはなるんじゃないかなと思ったりしています。で、こちらもこういうフォームがしっかりありますね。まあ当時のね、西武の左ピッチャーといえば僕はやっぱホアシ選手だったんで、まあここもちょっと惜しいですね。続いて楽天、山崎武史さんです。はい、こちら2年連続楽天版で登場となりました。まあこれちょっとまた話すんですけど、中日版でね、今年来ると思ってたんですけどね。まあ楽天版で能力変わらずの登場となりました。まあ中日版からの継承はさすがになしかな。まあ楽天純正の方はもちろん継承とか初獲得しに行くべきではあるかなと思います。続いてロッテ薮田さんです。はい、こちらプロスペース初登場になりました。まあここもね、結構ロッテファンの方とか待望だと思うんですけど、まあこれにて、薮田選手、藤田選手、で、あとは小林さん。この3人での YFK ですね。まあ、当時の中継ぎの方程式が、組めるようになりました。で、まあ、能力的には小5での QA、ないしは QA 制球どっちもいけるっていう感じですが、まあ、ただここもやっぱり A ランクかなり集めるの大変だなとは思います。続いて日本ハム伊藤さんです。はい、こちら OB としては初登場になりました。まあ、タイムスリップとかね、〇〇セレクションとかではちょこちょこ出てますが、まあ、今年から OB 対象ですよと。で、最初に出てきたのは日本ハム版だったんですが、ハム版は2年ぶりかなの登場になっています。まあ、悩むのはオリックス版との継承も問題とかかな。まあ実際ね、性能的にはオリックス版の方が強いっちゃ強いというところであるんですが、まあ最新スピリッツで使いたいよって人なんかはまあ継承してもいいかなって感じですかね。続いてヤクルト八重樫さんです。こちらプロスペース初登場になりました。まあやっぱヤクルトのキャッチャーっていうところで言うとね、古田さんがずっとね、いたわけなんですが、まあここで出てきたってことはもしかしたら今年古田さんの登場がないのかもしれないか、もしくは〇〇セレクションとかで出るのかもね。で、能力的には小5でのミート A がいける能力になっています。で、キャッチャーの守備は特殊で B いけますね。まあヤクルト純正の方の
最強決定戦オーダーとかにはもしかしたら入ってくるかもしれませんが、まあリアタイとかではなかなか使いどころ難しそうですね。続いてベイスターズローズ選手ですね。はい、こちら2年ぶりの登場となりました。まあ相変わらずね、非常に高いステータスで出てきまして、まあもう言わずもがなセカンド最強能力と言っていいかなと思います。まあ特にね、特殊能力全出しした時のステータスは本当に化け物になるんで、まあぜひ一度ね、使ったことないよって人は使ってみてほしいなと思います。まあネックを上げるならセカンドの守備範囲がね、思ったより広くないっていうところぐらい。まあやっぱ脚力、走力の問題もあったりするんで、まあ守備範囲、見た目の範囲ほど広くないっていう感じですね。続いて阪神浜中さんです。こちらプロスペース初登場となりました。で、弾道アーティストで出てきたんですよね。まあこれまた阪神純正に一人強い野手出てきたなという感じであるんですけど、正午でのミパー同値がいける能力になってます。浜中さんって確か昔ひらがな表記だった時もあるよね、名前の部分で。まあ特殊能力的にはアーティスト固め対左ということで、まあこれもね、イデホ選手と同じように第2第3がちょっと惜しいかなっていう、まあ、感じではありますね。続いて巨人高橋由伸さんです。こちら3年連続の登場となりました。もう定番になりましたね。でもうここは押しもされぬプロスペース最強ライドでございます。はい、まあ一郎選手が出ても何の関係もなく揺るがなかったですね。で、能力も全く変わってないので、まあ基本的には継承でいいかなと思います。続いて広島シュルツさんです。こちらプロスペース初登場になりました。まあここもね、個人的には懐かしいなっていう助っ人なんですけど、能力的にはツーシーム A 持って出てきましたね。まあ組み合わせ的にはなかなか難しいかなっていうところで、まあツーシームご両親どうしてもなっちゃうなと。まあ普通のストレートがあるだけでもね、また一個段階は違ったんですけど、まあただ特殊能力は奪三振以外は結構強い特殊能力なんで、まあ特に超重い球存在感、この辺りが、まあ、相手の能力的にもね、結構削ってくれるんで、まあ、見た目以上の強さはあるのかなという感じです。でラストが中日岩瀬さんですね。はい、こちら2年ぶりの登場となりました。証拠での9位制球同値がね、いける能力になっています。まあただここも星に1点狙いなんでかなりきついと。で、球種的にはこんな感じですね。まあスライダーね、カンストしてるのは強いんですけど、まあ、どうしてもやっぱこのスライダーに頼りがちになっちゃうというところでは、まあいけてワンポイントとかなのかな、まあ大体的にはっていう感じですね。まあ実際の岩瀬さんはね、もう本当に素晴らしいレジェンド投手なんで、まあどうにかリアタイでもっていう気持ちはあるんですけど、まあ中日純正でもそういった使い方とかが限界なのかなとは思いますね。はい、ということで、まあ以上今回の12選手だったんですが、まあとりあえず今回はちょっとこちらのガチャをですね、まあ肩慣らし程度に100連行こうかなと、思います。で、狙い的にはイデホ、ホアシ、糸井、ローズ、浜中、由伸、シュルツ、まあ、この7選手かな。はい、めちゃくちゃ狙い多いで、極みで継承できるっていう点で言えば赤堀さんと岩瀬さん、まあ、この2選手も極みで持ってるんで、まあ、継承はできると、まあ、特に岩瀬さんなんかは、まあ、継承できればリーグオーダーには入ってくるかなっていう感じです。はい、さあ10連目ないか。いやー、まあ今回のね、このガチャはやっぱ30連の確定しかないので、もういかに確定外でエスランク引けるかです。で、まあこれを回すかどうか迷ってる人もいるかなと思うんですけど、狙いがね、どんぐらいいるかがやっぱり重要ですね。まあ半数とか狙いだったら、まあ30連回して狙いの選手、まあ今回だとやっぱ由伸さんがね、一番人気だとは思うんですけど、まあそこを目指して走るとかランキングをっていうのが一番いいかなと思います。で、ちなみにね、ローズに至ってはね、今僕スピ解放中なんですよね、絶賛。この間の特訓 1.5 倍の時に2回かな、多分スピ解してましたね。で、しかもこのローズミスターフルスイングまで決まってるんよ、しっかり同値なんで。いやー、これちょっと継承悩みますね、正直。当たってもちょっと継承しないかも。ただね、この時代のベイのビジューニはめちゃくちゃかっこいいんだよな。なんで、まあ写真だけ欲しいっちゃ欲しい。あー、来た、Sランクよし。で、次のね、そのスピ解放、またこのグランドオープンのタイミングで上演値も上がるんで、まあそう考えると、まあまあまあと、うん、いうところもありますが、さあ行きましょう。どこで来る？頼むよ。まず OB 引かしてくれ、頼む。9枚目おぉマジ熱っ。もう終わってもいいわ、この OB 第2弾。一番の狙い来ちゃった。いやー、もうこれはもう迷いなく継承しましょう。まあ正直ね、やっぱ由伸さんに勝るライトはいないんですよ。うん。今後出てくる未来がね、正直見えない。まあ他にいる、だって一郎さんが由伸さんを超えれなくて出る未来あるか？ないだろう。ということでね、まあ高橋由伸さんを、まあ持ってない人は今回全力でいった方がいいかな。
特にリアタイ勢、うん、まあリアタイやってる人ですね。リーグはまあまあ代表もちろん聞くんでという感じでありますが、さあこれ2枚じゃん。30連目いきなり1枚目、おお、矢蓋さんいいね。あれ待てよ、これで俺も YFK 組めんのかな。小林さん持ってたかな、ちょっと怪しいけど。藤田さんはね WBC のやつ取ったんですよね。いやすごい、今回確率めっちゃ勝ってる。まああとは OB の A ランクとかをしっかり途中で抜いていけるとなおよし。さあ30連目確定、とりあえずここ大事。今当たってる2選手以外ならまあよしかな。さあ行きましょう、30連目。はい、おお、岩瀬さん OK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 、 まあここは極みで継承できるんでよしでしょう。素晴らしいリリーバー2人来てくれました。さあじゃあ確定なき戦いいきますか。まあ正直ね、さっきあのポイント解説のとこでも言ったんですけど、山崎武史さんが中日で来ると思ってたんですけどね。まあでもやっぱり楽天っていう球団がどうしても OB の候補が限られるっていうところもあって、また弾道アーティストの選手もね、まあ現役にいないっていうところもあって、まあ確認じゃないのかもしれないね。基本的にはね、あの2球団以上とか、まあ、3球団とか候補があるパターン、まあ糸井さんとかもまさにそうですけど、結構こう確認で出たりとか、まあ、することが多いんですけどね。まあ城島さんとかそうか、うん、まあただ今回でもあれですね、やっぱ野手が強化したい人にとっては最高の段かもしれないね。まあ投手も能力高い選手非常に多いし、まあ赤堀さんをどう捉えるか次第でもまあだいぶ変わるかなとも思うんですが、下手したら1段より熱い気がするな。なんかどうですか皆さん的に、1段より個人的に熱い気がする。でもいつの間にかね、2段もボーナスありのランキングっていうところが気づいたら静寂しましたね。確かね、あの球児さんが能力変わって出てきた回から2段のボーナスありが定着してるから、多分3年ぐらい、4年か、2020年だっけ、あれ21年か、21、22、23の3年間かな。もともと2段はね、自チーム確定ありのボーナスなしっていう、まあ、60連で好きな選手が取れるみたいなパターンのやつだったんですよね。OK さん来た。これ何連目 ?60 連目かな。さあ、50% 引いていこう。まあ、ここでもう OB が引ければ、これにて4枚目なんで、OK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 。あれ?これ2枚。カメラある?ない。さあ、どこで来る ?3、4、4枚目!おー!三島さん!まあ、いっか。全然 OB じゃなかったけど、まあ普通にいい引き、全然関係ないけどいい引き。さあもう一枚あるか、あれない、もう一枚、あ、じゃあマジ吉野部に愛されすぎている、吉野部を愛し吉野部に愛されすぎている。まあ僕ずっと使ってますからね、吉野部さん。いくらスピ負けしようとやっぱりライトは替えが効かないんで、まあいっか、まあいつかスピ解放とかするかもしれんし、まあワンチャン交換買い出してもいいな。さあ残り40連、まあもうここで落ち着けてもよかったけどね、うん、落ち着けてもよかった感あるが、まあでも2段にやっぱりボーナスありランキングが来たってことは、まあ年末はやっぱりコラボセレクションになるのかなという気がしてきましたね。なんかこれでまた3段もボーナスありで普通のランキングイベントでみたいなパターンが年末に来るのあんまり読めない気がするな。お、伊藤博美さん開幕投手おめでとうございます。でもすごいよな、あの最終戦の登板が終わった時に伝えられたみたいな言ってましたけど、粋なことするな。まあいろんなね考え方があると思うんですけど、開幕投手結構ギリギリに決めるチームもねありますし、なんならこんなに早く決まる方がレアだよね。さあ80ないか。でなんかこの間動画のコメントで、あの僕の滑舌がね悪すぎてなんか脳の病気なんじゃないかみたいなまあ疑ってくれてるコメントがあったんですけど、安心してください、あの普通に矯正治療です。はい、まあ、下側に矯正器具を入れてるっていうのもあって、調子の悪い日はね結構下の裏が喋る瞬間に結構痛むんですよね。まあ喋る瞬間とか食べる時とか結構辛いんですけど、まあでも人間ってすごいもので、なんか気づいたらね舌も慣れていくらしいんで、まあ、この調整を行ったしばらく数日後とかはだいぶ滑舌がね悪いんですけれども、まあ、ご了承いただければなと。まあ、僕も結構頑張って喋ってるんで。おお、ホワシさんの絵嬉しい。いや、ホワシさんの絵欲しいな。昔プロスピの据え置きでめちゃめちゃ使ってた。おお、シュルツもいいね。シュルツのまさに僕が子供だった世代の投手なんで、懐かしい。なんかもっとね、すごいなんか連続して活躍してたイメージだったんですけど、よくよく成績見たら多分単年だけなんだよな。70登板してる年があるけど。でもやっぱカープのね、助っ人外国人ピッチャーに外れがないイメージ。おー、じゃあよっしゃー。ってことで、じゃあラストこれ100連目ですよね。100連目。S 締めでいきたいと思います。さあ、誰が来るのでしょうか。50% 引いて終わりたいな。もう高橋由伸はいらんよ。さすがに。もう1枚引いたらさすがに交換買い出すわ。さあ。カメラ?ないか。OK。さあ、
誰だ、いきなり1枚目。いやー、そこは OB 来いよ。もう1枚ある、もう1枚、いやー、ないか。うー、もう1枚ない。吉野部めっちゃ出る。